跑！赶紧跑！要冲下去了！哇，这真是扛不住！哇，拍不上来吗？肯定拍上来，太急了！哇！Marah marah.船も堤防を越えるかもしれない。おおすげえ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 だなやっぱ車あそこ大なんでは
から来んの。終わったな、俺の車を。やべえ、終わった。危ねえぞ船波来てるぞ麦割り。悪いっすね。